部屋に入っただけでなんかちょっといい匂いがするし。私の名前は司というんだ。司ちゃんっていうのか。いろいろ疑問はあるけれど、とりあえず可愛いな司ちゃん。座らないの？え、あ、ごめん。それで大事な話ってのは？お、何これ？婚姻届。恋届け！何をそんなに驚くのよ。だってあの日約束したじゃない。結婚してくれるなら付き合うって。そしたらすぐはいって。いやいやいや、確かにそうだけど、結婚じゃこの話はなかったことに。待って、びっくりはしたけど嫌だとは言ってないよ。君が好きで付き合いたいって気持ちも何一つ変わってないんだよ。だからそのために必要なら婚姻届だろうが何だろうが書くよ。そう。どさくさに紛れて大声で好きだと言ったことに今気づいた。これが婚姻届。すごい、ものすごいリアリティだ。あの、この証人ってのは？ああ、結婚するためにはそういうのがいるのよ。ちなみにハンコがあれば誰でもよくて、究極通りすがりの知らない人でもいいのよ。そうなの？あとは印鑑と戸籍謄本と本人確認書類とかいるんだけど、持ってる？一応。でも本当にいいのかな。勢いでこんな書類書いちゃってるけど、何か悪いことが起こるんじゃないのか。これどう考えても僕を騙そうと。騙されてもいいか。悪いことが起こったらそれはそれで何とかしてやる。僕の名前は湯崎ナサ。ナサよりも早く高速になる男さ。はい、書きました。ありがとう。湯崎ってこういう字なんだ。湯崎司か。新しい私の名前、なかなか良い響きだ。気に入った。どうも。お互い不安はあるだろうし、大変なこともあるだろう。でも人を見る目はあるつもりだし、何も嘘は言っていない。何より私が信じた人だから。ふつつか者ですがよろしくお願いします。本当にいろいろ不安はある。だが今日は。こちらこそよろしくお願いします。どうでもいいと思った。さて、では行こうか。え？行くってこんな夜中にどこへ？決まっているじゃない。区役所。婚姻届せっかく書いたんだから受理してもらわないと。でもこんな時間に区役所やってるかな。深夜窓口って言ってね、婚姻届は24時間受け付けてくれるのよ。そうなんだ。昼間はずっと仕事って人や、芸能人みたいに人目に触れず結婚したいって人も多いでしょうからね。なるほど。結婚か。あんな書類を出すだけで本当に結婚なんて成立するの？湯崎司。だいぶ慣れてきた。やはり響きが美しいと思わないかい？そうだね。それに比べて僕の名前は星空と書いてナサなんて変な名前で。あれ、そういえばこの子、初めて会った時から一度も僕の名前で笑わなかったような。ナサというのは旧ソ連の宇宙進出に対抗し1958年に創出された約1万8000